皆さんこんにちは。ショー楽しんでくれてますか？もうこんなかっこいいあの紹介、多分今までこれからも人生にないと思います。素晴らしい紹介でした。ありがとうございます。それでは改めまして皆さん、あのこんにちは。私アラーナピアと申しまして、あのサントモノクスタジオでコンテンツライターを務めてさせていただいておりますし、コンテンツクリエイターもやらせていただいております。Hello everyone、改めまして皆さんこんにちは。ファイナルファンタジー16のクリエイティブディレクターと原作脚本を担当した前広です。よろしくお願いします。 And I have with me Torgo. Puppy Torgo is going to help me with、the clicker for、the screen up here. So let's do this. 改めまして、あの、まあ、先ほど の、 あのパンステージにも出させていただいたんですけれども、私あのマイケル・クリストファー・コージ・フォックスと申します。でそしてこちらはもう相棒のトールガルちゃんがあの一緒についてきてくれていて、あのパワーポイントスライドの手伝いもあのしてくれますのでトールガルちゃんよろしくお願いします。今日はあの16の物語についてあの語っていきたいと思うんですけれども、まあ、皆さんご安心ください。ネタバレはしないように、あの、まあ、今までちょっとバレていないことは少なくてもバレないようにします。まあね、この発売が近づいてきてるタイミングでネタバレがあってしまったら皆さんちょっともうなんていうかがっかりしてしまうと思うので、あの皆さんご安心ください。避けます。16は、まあ、これまでいくつか情報を公開してきたんですけど、まあ、メインストーリーについては、まあね、ずっと謎のままなので、まあ、このパネルもね、あの謎のまま進めればと思ってます。If it's okay. Is that? Is he drunk? You need some help? No. Hi. That, the voice of Sid? He's Sid. That's Sid? もしかして、シートの声優さん? Security? Is he drunk? No. No, Sid. No, he's Sid. Okay. ちょっとストーリーについてあの伺っていきたいと思います。はい。はい、それではファイナルファンタジー16のちょっと雰囲気が、まあ、よりダークであって、ゲームオブスローンズのようなあのダークファンタジーのテレビ番組にもちょっと影響を受けてるんじゃないかなっていう意見も、まあ、よくネットとかで目にするんですけれども、皆さんはあのそれと賛成するのでしょうか？もし影響を受けている場合 で、 あのであればどのようにちょっとインスパイアされているかということも詳しくお聞きできればと思います。うん、あのゲームオブスローンズってあの非常によくできた作品で、あの僕もファンなので少なからずインスピレーションは受けていて、まあ、その中で多分一番大きいのがアートディレクションです。まあ、皆さんもご存知の通りで、まあ、あのゲームオブスローンズって、まあ、ファンタジーの作品で登場する、ね、人物だったりその舞台だったりっていうのが、まあ、非常にユニークなんだけども、さもリアルにあってもおかしくないように、まあ、作品全体をアートディレクションが徹底してます。And you know, as you all know, Game of Thrones is a work of fantasy, but it, and that means it has these really unique character designs, these unique settings and world. But at the same time, they all feel like they could exist in real life, and that's throughout the whole of the series. Everything is sort of really directed with this great balance and keeping it all together. 簡単なように思えるかもしれないですけど、まあ本当に難しいことなんです。なんでかっていうと、少しでもこうバランスが崩れると。皆さんが見てると違和感を持ってしまうんですね。でその違和感っていうのが持ってしまうと、まあ、没入できなくなってしまいます。ファイナルファンタジー16もそのゲームに没入が途切れないように、あのストーリーもそうですし、まあ、ゲームデザインだったりあのレベルや BGM に至るまで世界観を徹底しました。一方であのストーリーはファイナルファンタジー16独自のもので、あのクライブ・ロズフィールドの物語になってます。ストーリーの中で例えば政治的な観点だったりその倫理的な複雑さっていうのは描いてはいるんですけど、基本的にはストレートにクライブ・ロズフィールドの物語を体感することができます。やはりゲームオブスローンズはいろいろファンタジーの要素が入ってるんですけれども、こういったまあみすぼらしい召喚だったり、まあ、悪役母親とかあのまあ残虐的に切り落とされる落とされてしまう首は全てゲームオブストローンズがゲームオブストローンズが発祥っていうわけではないので、あの、ね、いろんなファンタジーにも出てくるんじゃないかなと思います。はい、ただあの少なくとも英語版ではあのゲームオブストローンズのテレビ番組をあのテレビドラマの方を一つ言葉使いのガイドライン として使っていました。まあ、やはりそのファンタジーによくあるよく似合う英語もあの使いたいなっていうふうに思っていたんですけれども、それと同時にちょっとそういう昔ながらの英語にあんまり馴染みのないユーザーにもちょっと疎外感を与えないようにあの、まあ、よくバランス探していました。
やはりあのゲームオブストローンズの中で同じようなバランスがされていて、ちゃんと昔話されていたような英語表現が使われているんですけれども、あの馴染みのあるあのもう少しモダンな表現も出てくるので、そのバランスを私たちもあの目指そうと思っていました。でそうするとちゃんとそのドラマチックな場面にはそういったあのもう重みがあって、他のところではいろいろ親しみやすい、あの、まあ、聞き取りやすいというような部分も作れたと思うので、はい、それではあのちょっとゲームオブストローンズから少し話を変えますけれども、はい、あの16の物語の中ではあのクライブのっていう主人公の人生を大きく3つの時代で描いていると思うんですけど、あの少年期、青年期、壮年期っていう3つの時代があるんですけども、それぞれの時代からどういったことをあの期待できますでしょうか。先ほどもまあ言った通りで、16は、クライブ・ロドフィールドの物語です。で恵まれてた少年期っていうのと、復讐に燃える青年期っていうのと、まあ、さまざまな体験を、クライブがさまざまな体験をする壮年期っていうのがあって、まあ、この3つの大きな時代を通してクライブの人生だったり、クライブから見たバリス・ゼアの世界っていうのを、描いています。当然ね、年代が異なれば世界はこう変わっていくし、さまざまなキャラクターたちと出会いだったり別れだったりっていうのが待ってます。まあ、やはりあの16の物語はクライブ・ロスフィールドの物語で、その中で、まあ、原動力になっている部分を追っていくというような話になっていると思うんですけれども、まずはその自己嫌悪とどのように向き合っていくか、そしてそこから自分自身がどういう人間なのかということをちょっと知っていくという過程もあのその中に入っていて、で最終的には、まあ、自分自身と自分のこの世界での役割に向き合うというような展開になっていくと思います。でまあ、やはりこの自分を見つける旅っていうのは、まあ、1日1日半、まあ、ゲームプレイでいうと40時間であの達成できるような目標ではないんですけれども、あのもう人生をかけていろいろ経験を積んできて、そのいろんな出会いを通してやっとあの、まあ、達成できるようなあのことだと思うんですけれども、そう考えた時に自然にクライブの物語を描こうと思うと、もうこうしてあのいろんな年代を渡った物語を描くしかないなっていうふうに思っておりました。クライブの旅の中でいろんな人に出会っていくっていうふうにおっしゃってたんですけれども、その関係性をまあより調べやすくするツールとしてはアクティブタイムローがあるっていうふうにあの聞いておりますけれども、まあこれはゲーム内例えばカッチシーンからあのアクセスできるようなシステムになっていて、でそこからこのキャラは誰なのか、そのキャラの背景はどうなってるのかって、どういう関係性を持ってるかっていうことをいろいろ調べるようなシステムになってるんですけれども、あのもう今までリリースされてきたゲームの中で似てるようなシステムが特にないっていうか思いつかないんですけれども、皆さんはどのようにしてこのシステムの着想を得て、あのそしてこのシステムはプレイヤーにどのようなサポートを与えてくれますでしょうか。あのとてもいい質問ですね。皆さんあの例えばゲームをプレイしていたり、あの映画やドラマを見ているときに、あいつ誰とか、あれここどこだっけっていう経験ないですか。そう、ね、僕もそんな経験いっぱいあるんですよ。でもそんな経験してて、例えばその疑問に思ったままそのドラマとか映画を見続けたりゲームをプレイし続けるっていうのってとてもまあ禁じかかるし、ゲームの没入感をまあ阻害してしまいますよね。なのであのゲームの中でそれが確認できたらいいなと思って実装したシステムで、ね、アクティブタイムロアっていうのはあのゲームの中であのいろんな情報を知ることができるんですけど、あの全部がその場で知れるわけではないです。例えばカットシーンの中だとあのこの人物のことを知れたり、ゲームプレイしているとあここどこだっけっていう、そのプレイヤーがその時に必要なものっていうのを厳選して表示をします。すぐゲームの中で調べてすぐクイックに、ゲームに戻ることができるので、あの非常に使いやすいシステムとなってます。あのネタバレもない説明でしたのでありがとうございます。まあ、アクティブタイムローズから少しあの話を変えますけれども、あのステートプレイの中ではあのゲーム内のキャラクターがストーリーとロアとかいろいろ教えてくれるっていうあのことを紹介あのされていたんですけれども、非常に興味深い機能だとあの思っていました。そうですね、あのもうこちら今映っている2人なんですけれども、あの16の中ではあのこちらカタリベ・ハルポクラテスとあのヴィヴィエン・ナインテールスというキャラクターたちがいて、この2人はいろいろロアのことであの手伝ってくれています。あの私から言うのもちょっとあれなんですけれども、ヴィヴィエンの髪かっこいいですよね。でここもあのもちろんネタバレのない範囲であのお願いしたいと思うんですけれども、この2人の役割についてもう少し詳しく教えていただけますでしょうか。
あのビビアンもハルポコラテスもあの16の中で何かを知ろうとした時にそれを答えてくれるキャラクターとして用意をしました。ハルポコラテスからですけど、あの、まあ、名前はねハルポクラテスって、まあ、難しいんですけど、とても息のいいおじいちゃんです、ね、あの彼はですね、あのバリスゼの歴史だったりあの風俗だったりっていうのを研究していて、クライブが見聞きしたものっていうのを彼の備忘録にこう書き留めてます、ね、先ほど説明したアクティブタイムロアも、あ、彼に話しかけることで、見返することができるので見逃しても安心です、ね、あとさっきあの動画が出てましたけど、まあ、いくつかの情報を彼に伝えることによって彼自身がレベルが上がって彼の持っているロアを新しく知ることができます、まあ、なので、まあ、あのロアに興味のある方は彼にたびたび話しかけてみてください。それではあの、まあ、前広さんからあのハウル・ポクラテスの紹介があったんですけれども、私の方から少しヴィヴィアン・ナインテールズについて話していきたいと思います。ハウル・ポクラテスはすごいあのバレステアの過去を専門としているキャラなんですけれども、ヴィヴィアンはどちらかというとバレステアの現状をあの深く知っているキャラクターとなります。でやはりあの、まあ、クライブ主人公としてとても忙しいので、まあ、世界を救わないといけないし、いろんな人を救わないといけないっていうこともあるんで、まあ、なかなかあのバレステアっていうあの広い世界でいろんなことが起きてるんですけど、なかなかクライブ一人であの全部なんていうか研究していくっていう時間もあのないので、まあ、クライブがいろいろねあのこなしてからまたアジトに戻るタイミングに、まあ、どうなってるのって思った時にヴィヴィアンにちょっと話しかけると、ヴィヴィアンがいろいろ教えてくれます。ヴィヴィアンの方からいろいろ報告あのしていただくことになるんですけども、例えるならあのファイナルファンタジータクティクスのブレイブストーリーにちょっと似てるような仕組みだとあのイメージしていただければ分かりやすいのかなと思うんですけれども、ブレイブストーリーの場合では、まあ、あくまでもテキスト文章でいろいろ書かれていたんですけれども、今回は、まあ、そのたくさん読まないといけないっていうハードルをちょっと下げるためにいろいろ視覚的に表示するように工夫しております。その中では地図とか動画、まあ、先ほど画面に出ていたあのなんていうか図がいろいろ貼ってて、あの警察が犯人は誰なのかっていろいろ線を書いてすごい、うん、そして、まあ、この2人のキャラでとてもあのなんていうかいいところだと個人的に思ってるんですけれども、あのロアのために機能というかシステムだけとして入ってるわけではなくて、ちゃんとシナリオの中に役割があるっていうあのことなんですけれども、ちゃんとクライブと一緒に歩んでいくっていうことになりますし、でそこなんていうかあのサイドクエストとかを通してこの2人の過去とかこの2人が成長していくっていうあのところもあの実際に見ることができるので、と気に入っているキャラクターとなります。ありがとうございます。もう早くお会いしたいですね。で、まあ、ステイトフリーでもあのもう一つちょっとあの興味深い要素というか気になっている要素として紹介されていたのがあのサイドクエストというところなんですけれども、私個人的にサイドクエストが大好き。あの、まあ、ここにお集まりの皆さんもあのファイナルファンタジーファンということであればあのサイドクエストも大好きなんじゃないかなと思うんですけれども、あの世界への没入感も高めてくれる要素としてはとても素晴らしいと思いますし、16のサイドクエストからあのどういったものを期待できますでしょうか。そして、まあ、あのギルとか経験値はもちろんあると思うんですけれども、他に何か報酬とかは用意されてますでしょうか。まあ、ゲームのクエストの作り方って、まあ、いくつか手法があるんですけど、ファイナルファンタジー16はクエスト一つ一つにしっかりとしたストーリーを設けることにしました。ゴブリンを3匹倒してこいみたいなクエストがあったとしても、なぜゴブリンがそこにいて、なぜ3匹倒さなきゃいけないのかっていうのをストーリーでちゃんと語って、その集落 の物語だったり、バリスゼアのことをあの知ることができるようになってます。で、まあ、クエスト自体もそのゲームデザイン全般を、見ながら設計しているので、あのメインストーリーを邪魔することなく、あのちょっとした息抜きにね、あのクエストをプレイすることができるようになってます。もちろんあのクエストをクリアするとあのそのギルだったり経験値だったりっていうあの報酬を手に入れることができるんですけど、まあ、その他にもクライブの名声っていうのを手に入れることもできます。名声が上がっていくと、まあ、クライブの支援者からあの支援品ということで、まあ、いろんなアイテムを手に入れることができて、中にはレアなアイテムもあるかもしれません。クエストによってはね、あのポーションの所持数が増えたり、あの回復量がアップしたりといった、まあ、システム的なバージョンアップが入るものもあるんで、あの皆さんぜひクエストやってみてください。ただあの今前原さんがおっしゃっていたことの中ですごい重要なポイントとしてあの考えているのが、あのメインストーリーの邪魔をしないっていうことなんですよね。もうやはりあのプレイヤーによってはこの世界の全てを知り尽くしたいっていう人もいれば、まあ、私もそういうタイプなんですけれども、あの、まあ、メインシナリオだけを
あの追っていきたいっていう方と、いやアクションだけでいいっていう人たちもいるので、あの無理やりにサイドコンテンツをさせられるっていうことはあの、まあ、避けたいなっていうふうに思っておりました。ただやはりあの16はどんなプレイヤーでも楽しめるようなゲームにしたいなっていうことも あの、あって、あの、まあ、もちろんこのサイドクエストはメインシナリオと深くつながっていて、プレイするとより深い理解を得ることができるんじゃないかなというふうに思っておりますけれども、まあ、決してあのプレイする必要はなくて、プレイしなくてもあのちゃんとメインシナリオを理解できますし楽しめると思っております。まあ、ただあの個人的にプレイすることをすごくあのおすすめします。内容はとてもあの素晴らしいものになっていると思うのでよろしくお願いします。それではそろそろ最後の質問にあのなるんじゃないかなと思うんですけれども、ここはちょっとあの複雑な質問かもしれないんですけれども、うんうん、二人さんにとってはあのもうファイナルファンタジーの中でいい物語を作る上でどういったポイントが必要だと思っていますでしょうか。あのファイナルファンタジーに限ったことではないんですけど、あの僕の考えとしてはあのいいシナリオっていうのは没入感を阻害しないものだと思ってます。例えばゲームをしていてゲームデザインとゲームシナリオが全然食い違ってたり、例えば主人公の考えとプレイヤーの考えが全然違ってたりするとふっと、まあ、我に返ってしまいますよね。まあ、せっかく、ね、あのゲームに没入しているのに、まあ、あの我に返っちゃうとあの没入感も阻害しちゃうし、まあ、下手すればその時点で、まあ、皆さんも経験あるかもしれないですけどゲームをやめてしまうこともありますよね。ファイナルファンタジー16は、まあ、一度コントローラーを握ったらあのもう二度とクリアまで二度と離さないぐらいっていうその没入感を続けることができるように、したんですけど、まあ、それが、まあ、ストーリーにおける、まあ、いいゲームシナリオなんじゃないかと思ってます。ファイナルファンタジー16は、まあ、そうやって作ってきたので、まあ、ぜひ、ね、あの皆さん最後まであのプレイしていただいて、あのクリアしたら感想を、ね、あの送っていただきたいと思ってます。そうですね、あの私ですけれども、あの物語で一番重要なポイントとしてはクエスト内だけで物語を描くのではなくて世界全体で、まあ、その物語を描くことがすごく大事だなっていうふうに思って、まあ、例えばあの NPC の会話から得られる情報だったり街中の看板とか、まあ、どっかの家に置いてある本とか読んでて、まあ、それとも手紙とか地図を見ていろいろ情報も得たりして、まあ、ひょっとして地名もちょっと歴史を感じられるようなものになるとか、もしくはアイテムのヘルプテクスでさえあの何かあのロアとか隠してあるっていうのはすごくあの素敵だなっていうふうに思っております。でバレスセアっていう世界の中では、まあ、いろんな物語が隠されています。クライブだけっていう人が、まあ、住んでるわけではなくていろんな方もう何万人も暮らしているっていうわけなので、その方々の物語もこちらあちらこちらであのちょっと描いているようにしておりますので、まあ、全てがメインシナリオに描かれているわけではなくて探さないといけないというところもあるんですけれども、そういうところが好きなあのお方はぜひ探して楽しんでもらえればと思っております。でもう一つ非常に重要なポイントなんですけれどもいいストーリーの中では、まあ、ちょっとダサいダジャレとか親父ギャグは入れないといけない。 Yeah. Yeah. Right? Right? Right?Yeah. Yeah. 最後に皆さんへの質問なんですけれども、ファイナルファンタジー16楽しみにしてますか？ Yes. So much for joining us. Okay. So I think we're done. Mm-hmm. Yes. But we're not done with the panels. We have one more exciting panel coming up with Soken and Alex Mukala talking about the sound of Final Fantasy 16.So please wait a little bit longer and we'll be right back up here. Thanks. Thank you. Thank you.